市立柏高校バスケットボール部を支えていった素晴らしい指導者を紹介していく新コーナー、コーチングファンタジスタ。第1弾は津市バスケットボール部をウィンターカップ初出場に導いたもう一人の指導者、広島ドラゴンフライズ U15 ヘッドコーチの釈野翔太コーチによるオフェンスディフェンスクリニックを4名に分けてご紹介いたします。よっしゃ、へいへい、リバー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 、ほらデースプレッシャーよ、デースプレッシャーしっかり。うわ、すげえすげえ、みんな超柔らかい。背筋まっすぐにして、お尻をかかとに近づけてって、ここからこうやってやって、あの途中で背中丸まんないように戻って、でこのまま行って、向かって10回ずつやって、最初10回ずつ。あ、OK、いいねいいね、そのままで、そのままで、そのまま。うわ、むちゃくちゃいいね。ここにかかとつけるつもりで足上げて、手でこうやって腰支えていいから、これむちゃくちゃ綺麗にできてるけど、あ、いいよ、おろしいよ、気をつけよう、ひっくり返ってやってるつもりで、こうなんないように。10秒やったら足前後にこうやってやって、で終わったらそのまま足向こうにつけて、ちょっと背中ストレッチして、もっと上げて、もっともっともっと、まだ曲がってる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 、腰曲がってる腰曲がってる。ここが三角形になるイメージで、お尻高く上げて、もっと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 。OK、そしたら今度下ろして、体反らして。1、2、3、もうこれ一人ずついいから10回いこうか、10回。すごい反ってる。うわ、すごい。うわ、みんなむちゃくちゃすごい。パワーポジション構えて。この感じね。OK。を曲げるんじゃなくて、ボールが手離したら落ちていくような感じで、2、3回軽くジャンプして、パワーポジション、パワーポジション、ちょっと進みながらやってみようか。その時顔前ね、顔前、下見ないね、顔前。体を起こして、体を起こして、しっかり。まだまだ今曲げてるから下まで落ちる、下まで。じゃあ今の90度回転しながら行って。お、この辺いいね、あ、いいねいいね。最初ちょっと足上げるやつやったでしょ。あれちょっと背中の筋肉にちょっと刺激入れたんだけど、膝がつま先の方で行くとこっちの筋肉になるから、こう膝がかかとの上に来るぐらいにして、こっち使いたいよね、こっち。立ってる時さ、背骨がこうあるでしょ、で頭乗っかってるでしょ。足のどこの上に背骨とかあるか分かる？かかとの上でしょ。つま先の上にこうやってないでしょ。ここの背中の筋肉しっかり使えた方がディフェンス良くなるんだけど、かかとのところをうまく使えないと、こうなったらこっちになっちゃうから、しっかりかかとに体重かけて、背中しっかり使えるようにして。じゃあちょっとジョグで走ってって、止まる。ジャンプしないね、ジャンプしない。ジャンプしないし、しゃがんじゃダメよ。落ちるだけよ、落ちるだけ。片足。これもかかとからしっかりね、かかとからしっかり。つま先に乗らないように、かかとね、かかとしっかり。よーい、ドンで走ってきて、でぶつかんないように止まって、 OK、 よーい、ドン、 OK、 OK、 なるべくギリギリで止まってね。よし、へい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 、黄色い線、よし、あー、いいね、あー、いいね、いいね。どっちかに一歩動いて、ミラーで一歩ついてって、よーし、オッケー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 。スリーポイントでキャッチ&シュート打たせないようにクローズアウトしっかりする。自分のマークマンがボールを持った瞬間には、ここのこの上がっていくコースの下ろして、ここに手があるようにして、ハンズアップしてるけど、これ打たれちゃうから、上がっていくコースにしっかり手上がってること。こうやってたら間に合わないから、ワンツーぐらいでいいから、なるべくギリギリまで走ってって止まって、しっかりかかとの方に体重かけて、ここでピタッと止まって、まあ、あとこの横のステップも出せるようにしたいから、自分でパスしてギリギリまで走ってって、ここに
ストップして、これに一歩だけ反応してみて。しっかりボールのコースだぞ。今ただ上がってるだけだぞ。ボールのコースしっかり。よっしゃよっしゃ。オッケーオッケーオッケー。ボールのコースだぞ。ボールのコースしっかり。多分今まで通りのこれやってたら10本も20本もスリー決められちゃうから、ボールを持った瞬間にもうシュートの選択肢をなくす。 OK で、まあ、パスかドリブルだけに察して、目標はそれで守るけど、でもやられたら、まあ、ヘルプもいるから、打たれたらヘルプできないでしょ。この飛んでるボールはちょっとでもシュートの選択肢を限りなくゼロにさせるように、ギリギリまで走ってってピタッと止まれるように、こうじゃなくてここに上げられるようにちょっとやってみて。ここがドライブしてきたらちょっと顔出すでしょ。でパスしてここにクローズアウトしてって、コースまで入ってくるとここのスリー間に合わないから、ここの人はちょっとでいいからボールのスピードを落とさせて、でも自分のマークマンにシュートを絶対打たせない。打たせなかったら今何狙ってくる、次。その時にチームで生かしていい方と生かしちゃダメの方あるでしょ。じゃあ次どうした方がいいかって一個ずつ相手の攻める選択肢減らしていけるでしょ。まずはシュート消す、次に自分で一番守った方がいい方、チームのルールと打たせないとこ確認しながら、じゃちょっと4箇所分かれてやってみようか。出た後ね、出た後頑張れ、出た後一歩目、出た後一番やられてるのがこっからこっちに行って、でこう2回動いてる時にやっぱカウンターで抜かれちゃうから、こっから準備しといて、こっちに行くだけで済むように、ちょっと最初のポジションをもうちょっとボールの方に置いといて、スタンスもちょっと意識して、こっちに行かせたいからってこうなるとストレートに行かれるし、こっち行かれた時にこうなるから、イメージはこのスリーポイントラインにこうつま先が両方かかるイメージ、平行になるようにして、こっちに来たらここで止めるし、こっち行ったらここで止めるし、スタンスをスリーポイントラインからこう変えないようにして、スタンススタンススタンス、よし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 、もうちょいもうちょいもうちょい、よっしゃよっしゃ、オッケーオッケーオッケー。今度は2対2で隣の人つけるから、クローズアウトいった、この時に今練習だからってこっちに走ってって、これダメね、ちゃんとボールの位置見て走っていくけど、来そうだったらさっきと一緒、ここしっかり顔出して、でパス出たここにしっかりクローズアウトするし、今度そこもしっかり顔出すね。でもここがまっすぐ行かれるとこれヘルプはできないから、足平行にしてついていくけど抜かれるぐらいだったらここ止めてくれるから、ストレートには抜かれないようにするね。もうオフェンス何やってもいいぞ、オフェンス何やってもいいぞ。 OK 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 OK、 惜しいね。 OK、 とにかくキャッチ&シュート打たせないね。でドライブにストレートはダメよ、しっかり足平行にして隣の人がしっかり顔出すね。いや抜かれるの怖がらずにまず打たせないね。だからオフェンス打てたら打って、打てたら打たないと止めた気になっちゃうから、打てたら打ってどんどんシュート。 OK、 それ止める練習しっかり、足の向きだ、足の向き、打てたら打て、打てたら打て、そう、それ打たせない、それ打たせない、よっしゃよっしゃ、止まった止まった、オッケー、よっしゃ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 、あー惜しいね、あそこ一発目止められてよかったな、バチンと。ミドル側なしで縦にドライブしてもらうから、オッケー、オッケー。ここの人はさっきやった動きするね、
でここやったけど中入られた、このシチュエーションどうする？センターの人もちょっと合わせの動きなしで、ちょっと今練習ね、どうするこれ。おいベース、ベース、ここの人は何も考えずに行ったらやられちゃうでしょ、行かなかったらやられちゃうでしょ。このシチュエーションで一番シュート確率が悪そうなシュートを出して、お、試合中だったらここヘルプ行ってこうカバーダウン来てくれてとかはあると思うんだけど、できないシチュエーションあるかもしれないでしょの時に、ただ行くんじゃなくて何とかしてちょっとでもいいからシュート確率が落ちるように駆け引きしながらディフェンスしてみて、ディフェンスがボール持っといてこっからスタートね、でこっち必ずドライブね、いつ行ってもいいよ、守っていいよ、守っていいよ、 OK、 ちょっとでも確率を落とせるように3人で協力してディフェンスして、よっしゃよっしゃ、 OK、 ナイスです、ナイスです、よっしゃよっしゃ、おいおい、リバウンドまで、おいリバウンドまで、リバウンドまで、ボックスアウト、ボックスアウト、ボックスアウト、はい、コーナーも全員参加参加、今無視されてるぞ、ローポスト合わせの動きしていいよ、よっしゃよっしゃ、ほら周り助けてやれ、助けてやれ、助けながらシュートを抑えんだぞ、このシュートなし、よっしゃ OK、はい、次次次次、ほら次下がって下がって、次ほら、そのシュートなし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 、ボール今ローポスト、ローポスト逆サイドにパスして、そのクローズアウトからで4対4、クローズアウトでまず打たせない、その後のドライブ1歩目しっかり止める、抜かれたらヘルプするはちょっとしっかりやってみて、ここのとこ、えリバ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 、オフェンス取ったら継続ね、ディフェンス取ったらか決められたらハーフラインまでトランジションして、ハーフライン今ディフェンス取ったから、まあ、自分で運んでもいいしガードが受けて運んでもいいから、はい、クローズアウト、はい、まずクローズアウト、ポジション OK、はい、クローズアウト OK、はい、次、はい、クローズアウト、はい、OK、ここまでね、よっしゃ、はい、はい、リバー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 、こうやられるとこっちもパスするかもしれない、こっちもパスするかもしれないでしょ、しドライブもあるかもしれないし、シュートあるかもしれないから、これだと予測するの難しいから、ボールマンはしっかりここに距離詰めとけば距離も近くなるから、ボールマンが全部のスタートね、休まずにこの距離ね、しっかり上げてきた時に触れる距離で、その時の周りがしっかり予測して、この人が何しようとしてるのか、パスしようとしてるか、シュートしようとしてるのか、そこまでしっかり見て、デス走れ、そうそう、次走れ走れ、デス OK、 次走れ走れ、ほらよーし OK、 よーし OK、 ナイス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 、第1部の練習紹介は以上です。ぜひ尺のコーチに指導していただきたいという方は概要欄にリンクを載せておきましたので、そちらからご連絡をお願いいたします。次回第2部ではセルディフェンスについてご紹介いたします。第1部で紹介したクローズアウトの練習がさらに発展していきますので、どうぞお楽しみに。この動画の内容がもし良ければ評価、グッドボタンをよろしくお願いします。いちかしオレンジサンシャインズのチャンネル登録もぜひお願いします。